4つ目は直接的な子育て支援策です。今、学童保育所は高学年になれば利用できないところがほとんどです。放課後、子供を一人残して親たちは心配しながら働いています。4年生以降も学童を利用できるようにしてほしい。これが保護者たちの根強い要望です。私、前田佳代はこの要望をしっかりと議会に届け、拡充していきたいと思います。また、病児・病後児保育の制度もありますが、これもインフルエンザなどが流行った時に利用枠が限られているため、利用しづらい状況です。これも拡充していきたいと思います。